今日は勝手にリスペクトのコーナー。YouTube を最近いろいろ見てて、すごい人見つけました。もうね、YouTuber としては結構最近有名になってきていて、虹色侍っていうユニットなのかなのズマくんっていうボーカリストで、この子がやばい。まずね、もちろんその YouTube を見てる人たちからの評価は高いんだけれども、この子の凄さっていうか、彼の凄さはおそらくミュージシャンでも歌をやっている人で、なおかつ自分で歌詞を書いたり曲を書いたりする人じゃないとわからない凄さがあって、例えばギタリストやキーボード、まあ、ギタリストやキーボーディスト、あと他の、まあ、楽器を弾くプレイヤーにはなかなかわからない彼の凄さがいっぱいある。まず曲を作る上で、曲の作り方っていうのはいくつもパターンがあるんだけど、大きく分けて視線と曲線っていうのがある。で、視線っていうのは何かで、曲線っていうのは何かっていう説明なんだけども、基本的に視線の文化はほぼ日本しかない、で、アメリカとかヨーロッパにはなかなか視線っていう考え方がない。で、基本曲線で、それはなぜかというと、日本っていうのはその詩をすごく大切にする、文字、歌詞をすごく大切にする文化があるから、視線っていう文化が生まれた。だけど基本は世界的に見ても圧倒的に曲線の方が多い。じゃあ曲線って何っていうものなんだけど、曲線っていうのは基本的に最初に曲を作るときに、音楽を作る、バックの音楽を作って、そこからメロディーを作る。で、そのメロディーを作る、まあメロディーを作ってからバックの音楽を作る場合もあるんだけれども、バックの音楽もしくはメロディーを作ってからそれに合わせて歌詞を乗せていく。で、例えばその歌詞がメロディーにはまらなければ歌詞をどんどん変えていくっていうのが、これは曲線のやり方。まあつまり詞が後なんだよね。で、それに対して視線っていう作り方は、基本的に詞を先に全部書く。で、詞を全部書き上げて、その詞が完成したものに後から曲を作って、後からメロディーをその詞にはめていくっていう作業がある。で、今では随分変わったんだけど、昔は作詞家と作曲家っていうのが完全に分かれていて、で、作詞家の取り分も作曲家の取り分もこれ一緒なんだよね。それはなぜかというと、詞に対するリスペクトも曲に対するリスペクトもイコールだったから。それは日本の文化。例えばアメリカとかだと、作詞に対する印税と作曲に対する印税が実は違ってたりする。圧倒的に曲の方がリスペクトが高い。ここも日本の独特の文化なんだけど。で、詞を最初に作って、特に昔あったことだったんだけど、詞を作ってからメロディーを作ると、どうしてもその文字的にも余ったり足らなかったりすることがあって、そこの部分を曲を作る人間がそれを変えたい、少し詞を変えてほしいっていうオーダーをしてもダメだ、この詞はもうこれでいくんだっていう人もいたぐらい、その詞っていうものを変更することが難しい時代もあった。で、今はまあおそらくロックを書いてる人たちはほぼ曲線で後から詞を乗せていくっていう感じなんじゃないのかなと思う。で、
視線の難しいところっていうのは、その例えば詩を先に書いてその詩をそのまま曲に載せるっていうことをやるんだけれども、そこで柔軟に詩をまた書き換えてっていうことをやれば、視線って、例えばそれが視線であったとしてもメロディーに対して柔軟に対応していくってことができるんだけど、この視線を、要は詩だよね、出来上がってる詩を一切いじらずにメロディーをつけるっていう行為はめちゃくちゃ難しい行為なんだよ。で、このズマくんがすごいのは、人の曲を、要はつまり完成している人の曲を1ミリも合ってない、メロディーがね、メロディーは1ミリも合ってないやつ、まあ、っていうタイトルでよくやってるんだけど、この1ミリも合ってない、つまり本来オリジナルのメロディーとは全然違うものを詞は一切崩さずにメロディーだけ変えて、バックの音楽も変えないでメロディーだけ変えて表現していくっていうことをやったりしてるんだよ。これがね、実はめちゃくちゃ難しい行為なんだよ。やばい。これってね、思ってる以上に難しい。それはなぜかというと、詞を渡されてそれに対してただメロディーをつけるだけでも難しいのに、実際にはオリジナルのメロディーがあって、そのオリジナルのメロディーに一切、その彼が決めてるルールなんだけど、音を合わせちゃいけないっていう縛りを自分でくくってるんだよね。これがやばい。で、もちろんすごくいい出来のものもあれば、これはなんかいまいちだなと思うものもあるんだけれど、その中でもズバ抜けて素晴らしい曲がやっぱ何曲かあって、で、そのズバ抜けて素晴らしい曲はオリジナルはもちろんオリジナルで素晴らしい曲としてね、だけどそのオリジナルで素晴らしい曲を超えるほどのメロディーを彼は作って、さらに一切詞を崩さずに作っている、表現できている。で、しかもこれだけでも難しいのに、さらに彼は歌うんだよ。これがすごい。で、しかも彼の歌、表現力がかなり高い。で、僕からすると、彼は、まあ、一時代を作ったすごいミュージシャンっていっぱいいるんだけど、過去に、山下達郎さんとか、あと牧原紀之さんとか、あと、オフコースの小田和正さんとかを、ま、の再来みたいな、それぐらいの才能の持ち主なんじゃないのかなっていうふうに思ってる。すごい。あの、彼が作った、アプローチした、ホムラっていう曲があって、で、実際ホムラはリサちゃんが、ま、歌ってるんだけれども、このリサちゃんのホムラを実際にメロディーを変えて、歌詞は一切変えないでアプローチしてるやつを彼が、ま、アップしたんだよ。これがやばい。表現力も素晴らしいし、歌詞の当て込みが本当にすごい。それにも本当感動して、もちろんオリジナルが好きな人たちからすると、なんていうのかな、オリジナルとどうしても比べていいとか悪いとかっていうことを言いたいとか言っちゃう気持ちもわかる。なんだけど、それよりも彼の持ってるそのクリエイティビティやその才能をもっと称賛してもいいんじゃないかなって思うわけ。そのね、
もちろんね、オリジナルをいじってっていう意味では賛否両論あるかもしれないけど、それ以上に彼のような素晴らしい才能を持っている人がもっともっと世の中に知られてほしいなっていう勝手な僕の思い、勝手にリスペクト、これが勝手にリスペクトシリーズだよ。勝手にリスペクト。僕ずいぶん年離れてると思うんだけど、すごい才能持ってるなって思った。で、今回は表現っていう意味で、僕も彼に対して、あ、こんな表現あるよっていうのを届けたいなと思ったから、さらにレンジをグッと低いところと高いところバッと分けて、上は上、下は下でだいぶ幅をつけて歌ってみるよ。で、どれぐらいこの曲が表現できる曲かっていうのを感じてもらえたらなと思うかな。さよならありがとう声の限り、悲しみよりもっと大事なこと、去りゆく背中に伝えたくて、ぬくもりと痛みに間に合うように、このまま続くと思っていた。僕らの添え描いていた、呼び合っていた光がまだ胸の奥に、熱いのに僕たちは燃え盛る旅の途中で、出会って踊り、そして話した。未来のために、夢が一つ叶うたび僕は君を思うだろう、強くなりたいと願い、泣いた決意を花向けに、懐かしい思いに囚われたり、残酷な世界に泣き叫んだ。